この間俺たちが受けたオーディション番組の結果どうだったんだ？あれなあかんかんでしょ？俺たちの何がダメだったって言うんだよ。ジャッジの反応悪くなかったですよね。拍手もあった、歓声もありました。だからジャッジはこう言ったんだ。2人ともそれは後や。まずは今この目の前にいるニューヨークの街の人たちに私たちのショー見てもらおうや。そうですね。オッケー、じゃあ一応盛り上げていきますか。イエーイ。オッケー。ニューヨークの皆さんこんにちは。We are バブル ビート。私たちのショーを楽しんでいってください。 Please enjoy our show. Go. Okay, let's go.ビートさん、ノリノリの音くださいよ。オッケー、任せとけ。オッケー、皆さん、ここからまだまだ一緒に盛り上がっていきましょう。 Okay, everybody, clap your hands, please. 僕のリズムに合って手拍子お願いします。手拍子。パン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 、もっともっと。Good job, good job. Okay, now listen to this. Woo! Nice. Let's get to the bass. まだまだいきますよ。いいね、ノリノリ。はいはい。や。はい。あれ。Dance, come on! Yeah! Woo! Yeah! Okay! First bubble! Let's go! まだまだ足りへん。もっとください。もっと欲しいんだ。本当に？はい、もっと欲しいんですよ。オッケー、任せとけ。これ。あら？大丈夫？ちょっと待って。グラフステーションが。もっとちょうだい。ご機嫌斜めみたい。ちょっと待ってね。もったいぶるんですよ。オッケー、いい感じ。これやで。なんで？いいか、その調子で。ものすごくなんかご機嫌でチラシな感じ。そうだよね、そういう時もあるよね。確かに。ループステーションちゃんの。Okay, try again. そう、これやで。来た。それぐらいできますよ。もう。レッツゴー。あれ。
OK、ここからどんどん盛り上がっていきますよ。ビートのパフォーマンス、やっぱテンション上がるわ。この調子でさ、もっと盛り上がるモメントなんかないかな。じゃあここにいるノリノリなニューヨークの皆さんに参加してもらうっていうのはどうですか？ブロック、それ最高やんか。OK、バブルブロックノリノリのニューヨーカー連れてきちゃった。かしこまりました。じゃあ今から私たちと一緒にパフォーマンスしてくれるノリノリなニューヨーカー手を挙げて。さあノリノリなそこの耳生えてるニューヨーカー。いやリカ、あらまだ足りないね。Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up。いいね。Put your hands up。もっともっと。Put your hands up。真ん中へどうぞ。Let's go。真ん中の方。後ろの方にもさ、ノリノリのニューヨーカーいるよねあれ。キュートのニューヨーカーだ。そこのニューヨーカーたちレッツゴー。いや最高だね。ありがとう。頭食べられちゃってるよ。大丈夫？大丈夫。OK、じゃあまずは参加してくれるニューヨーカーに大きな拍手。OK、今から皆さんにはバブルビートブロックという3つのポーズを覚えていただきます。見ているニューヨーカーもぜひ一緒にやってみてくださいね。Please for me。まず1つ目、バブル。シャボン玉を膨らますように両手を大きく広げて。OK、見てる皆さんも一緒に。このポーズ、次にビートスクラッチをするようにこのポーズ。みんなスクラッチポーズ。いいね。最後にブロック、両手を組んでクールにかっこよく決めましょう。両手を組んで。いいね。もう一度いきますね。まずはバブル、両手を広げて、次にビートスクラッチ、最後にブロー。両手を組んで。いいね。いや皆さん覚えましたね。 OK、じゃあリハーサル行ってみようか。ビートよろしく。 OK、皆さん準備はいいですか？リハーサルいきますよ。 OK、はい、3、2、せーの。バブルビートブロック。 One more time。 バブルビートブロック。 OK、テンポを上げて。バブルビートブロック。いいね。バブルビートブロック。もう一回。バブルビートブロック。最後にバブルビートブロック。わー、Amazing！ なんで今から本番いきましょう。 OK、じゃあビートもっとノリノリなミュージックよろしく。 OK、Check this out！ 手を広げてクラップからいくよ。 OK、見てみんなも一緒にせーの。OK、バブルビートブロックのポーズ、みんなでいきますよ。3、2、せーの。バブルビートブロック。いいね。One more time。バブルビートブロック。OK、テンポを上げて。バブルビートブロック。いいね。バブルビートブロック。もっと早く。バブルビートバブルビートバブルビート。最後はジャンプだ。ジャンプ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 。みんな一緒にジャンプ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 。バブルのポーズね。バブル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 。ビートのポーズ。
いや見てる皆さんも超ノリノリですね。いやいや、アメイジングだったね。コラボレーション最高やな。でしょ、なんだか見えてきた気がします。オーケー、じゃあこの調子で最後の1曲盛り上がっていきましょう。デートの時間忘れちゃった。ほなまた。いやちょっと待って、デート羨ましい。せっかく買ったレコードが水の泡。バブルだけにThank you。なのは本当にね、もう2人ともそういうところがもう最高。ちょっと待って。